今日までがいいのに、ジャスティスさんです。ということで、今からこちらのポケカまず1箱分の30パックを1人5パックずつ配ります。おい、でその5パックを持った状態で皆さんには鬼ごっこやってほしいんですけれど、鬼は5人、5人で1人は逃げるという感じですね。で制限時間は30分なんですけど、10分ごとにその逃げる逃走者が変わってきます、ルーレットで。なるほど。例えば最初の10分ゴーヒが逃げる側、他5人が鬼じゃん。ゴーヒは俺ら5人が逃げてる間に、俺が例えばゴーヒだとしたら持ってる5パックの1パック俺にくれなきゃ、うわ、だから取られるみたいな。なるほどね。逃げてる時点で不利ってこと、うん、そうなんかない。あ、じゃああれか、10分間逃げ切ったらとか、10分間のうちにその誰もタッチすることができなかったやつも1パック没収とかで、その鬼に。あー、鬼にもメリットないと思ってますね。鬼は逆に誰にも捕まんなかったら一気に5パックゲット。すごい。あ、それにするか、うん、で最後のラスト10分間、うん、まあダブルボーナスということで、ね、捕まったらかける2、うん、でタッチされなかったらかける2、2パックずつ。でも一個不安なのが、ナオとかお前さ、ズボンパツパツやん。え今気づいたけど、パツパツやん。こいつ入れといてさ、いや今日大きいので来てるんで。あ、大丈夫です。大丈夫。汗でぐにゃぐにゃやるとない。大丈夫。ないな、俺今日汗かかない日。まあ、汗かかない。調整できる。いや、まあ、全然かかない。どうですか、売らないこと言われたんだ。あ、この月はかきませんって。月かにしちゃった。ヒーロー膝けがしてる。大丈夫。え、だからうまくやるよ。でもしヒーローお前ダブルチャンスとかで、お前逃走者で一気に俺らに5人立ちされたら、一気に10パック奪う。逆に言うとお前その時10パック持ってないとかやめる。それはだからこのビーネでね。そりゃそうだよね。そりゃそうよ。ねえ、もう欲しいんだから、こっちだよ。コンビニの終了だよね。じゃあコンビニで自腹で自腹。例えばなお前逃走じゃん、俺鬼だするじゃん、なおタッチするじゃん、お前バカじゃねえ。鬼ごっこのルールバカじゃねえ。もうゼロじゃん。で、なおカードショップ100泊ぐらいかね。それは欲しいか。そういう感じで早速ポケカ鬼ごっこやっていきたいと思います。いきますよ、ソレニム、レッツゴー。はい、ということで早速やっていきましょう。お願いします。はい、じゃあファーストステージ10分間、はい、逃げる逃走者を今からルーレット回したいと思います。はい、行きましょう。じゃあ、はい、じゃあ行きます、回します。はい、ルーレット逃げたい。いや、でも結構疲れるぞね。はい、誰がどれだ。よし、俺なくなった。ヒーロー、うわー、ヒーローかと思ってたわ。はい、じゃあヒーロー君が逃げということで、はい、はいはい、ということで、なんかあと2分で始まるみたいですよ。ここね、あの公園の案外真横なんだ。これあえてね、あのワングーとかの方じゃないから意外に行かない。だから俺開始1分後に公園に行きます。みんながいた公園で、うん、おめえらもういねえのかってやるから、待ってて、こっちだろ。もうはい、ということで鬼チームでございます。やだ。まあ簡単に言えば5対1ですから、はい、まあ協力者、まあまあまあと言えるのかな。平和に行こうよ、仲間じゃん。俺リーダーとして今回の鬼チームのリーダーになるから保険で1パックずつだけだ。預かるそのままお前、ね、まあ仲間ね、うん、仲間になろう。一回この第一走者で普通に5人とも火捕まえて、あいつから5パック奪えばそうだね、ゼロになる。あいつも溺れてるよね、そしたら。よしくんなんかこうやって誰も見えないから、なんか2位みたいな。大丈夫やん、勝てない。よしくんは協力者なしで俺ら4人が来るよね。でもさっき翔太もこうやってやりながらこうやってやってたよ。あ、じゃあ俺ら3人。やばいよ、お前3人が赤いです。行きますよ、残り3分ですからね。あ、50分になりました。スタートしました。こっちでよく喋っていこうか。じゃあな。もうさっさと立ちよう。え、マジ連絡して。え、いたらでしょ。うん。絶対連絡しねえぞ俺は。ヒュー君ね、まだ多分ちょっと足痛いから、捕まえる気になれば捕まえられると思うんだよね。で、足の速さ的に変わんないと思うんだよ。威勢よく飛び出したらいいけどさ、これ先に寄った方が不利だよな。疲れてから他のやつにカスタラある可能性あるからな。じゃ慎重に行きますか。はい、ということで開始しましたね。まあ今回のね作戦としては、相手に追わせて疲れたところを狙う。まあこの鬼ごっこね楽勝なんでね、まず最初はちょっとベンチとかね、ちょっと休憩しながらね、残り時間も待っていきたいなと思います。漁夫乗りしたいね、漁夫乗り。10分しかないからね。痛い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 
翔太、ちょっと俺追いかけてから頼んだ。ええよ。はい、あいつが逃げた方向で逆方向行ってやる。体力が、あ、無理無理無理、体力ない俺。ヒエたち見つけた。ヒエたち、誰か、ヒエ見つけたぞ。かっちょい、今ゲット。そんな感じ。よっしゃ、今ゲットしました。おい、ゴーキ、うざ。ということで、ゴーキ君の GoPro がねえ、ゴーキ、いや、これなんか早いか。俺は休んでます。ライオンが歌ってゆっくり喋ってるとゴーキに捕まるから。やばいんだけど、ガチでどうすればいい。いないぞ。いた。しょうがない。やった、1枚もらいました。しょうがないんだこれは。二人にこんなやられてるとどっちも大差ちゃうから。今頃ね、多分ね、必死こいてね、ゴーキとか翔太はね追ってると思うんで、まあその追ってきてちょっと騒ぎ声とか、まあ、声聞こえたらちょっとひょいって出ただけでタッチできちゃうと思うんで、そういう簡単な作戦でいきたいなと思います。死んだ。マジでいない。いた。なーちゃんお先。リパクもらいますよ。なーちゃんお先。やった、やった、捕まえたぜ。あと、よしきだけ捕まってね。いや、カメラマンの聖夜も多分俺みたいなやつが3人、あと2回持つんかな。無理っす。なんかいるよ。いました、いました。くれた。危ねえ、ガチ危ねえ。はい、ということで一応第1ラウンドですから、まだ、はい、じゃあヒュー君、誰にタッチされましたか。ゴーキー、翔太、ライオン、ナオ。もう一発くん、よし君、ゼロタッチいかなかった。あと少しあった、ラスト1分で追いかけてきた。あー、でも逃げ切ったんだ。まあ、ということで、はいはい、まだ第2ラウンドあります。え、お前らマジでやばいよ、本当にやばいってことだかもしれない。だから思った俺、まあまあ言わないよ、こういうの。まあ、戦術だからね。はい、じゃあ行きますよ、もうこれ。また鬼もだいぶ辛いですから。これ昼になったらめっちゃおもろいで。いきます、こちらです。来るな、鬼でいい。それは鬼がいい。いった。あぶねー、鬼だー、あぶねー。まあ、ということで続いて鬼ゴーキくんということで、はい、まあ、休憩したら1回5分ぐらい休憩して、はい、まあ、すぐ行きましょう。はい、じゃあ頑張っていきましょう。第2ラウンド頑張るよ。はい、グッズ2段目発売中、詳細は概要欄から。はい、ということで、僕が逃走者になったということでね、逃げていきたいんですけど、カメラマンくんがね、疲れちゃってるんで、はい、僕はちょっとね、陰キャ戦法というかね、隠れて10分やり過ごそうかなと思います。助かるでしょう。お願いしますということでね、隠れながら10分逃げ切りたいと思います。よしくん疲れてないんじゃない。そうだ、お前一回回ってない、最後しか。5分間公園にいたって言ってるぐらいだから。5分間ここにずっと居座ってて、さすがになんかメンバーとも合わなかったから。あ、そうね、ちょっと出歩くかと思ったら、いや、俺のそこでよしくん多分 GoPro で、俺はあいつらバカみたいに走らないで最後にダブルチャンスでとか言う。バレてるよ。一番恥ずいの、途中でバレるの。バレてるのもろない。絶対そう、今の感じ。帽子の顔してたよな。あ、もう残り1分なんでばらきましょう、じゃあ。はい、検討になるぞ、お前ら。はい、頑張ろう。さてと、余裕でまた1泊ゲットしたか。結局はこれ、パック開封は重要だけど、どうせレアを当てたやつが勝ちないんや。どうせ、俺らのことだったから。一泊ぐらいだったら、豪気にくれてもいいぐらいな感じで、マジでここは本気で休憩する。ちょっとせこい作戦にはなってしまうんですけど、先ほどね、ヒュー君が逃げてた時に地元の後輩をカメラマンにしてやってたんですけど、そのカメラマンが
もう体力の限界っていう感じだったんで、今回ね、豪輝はね、あの思いやりの良さからあんま走らせたくないっていうね、変な感情が出ちゃって、結局公園周りにいるっていうのがオチなのかなってちょっと個人的には思ってますね。俺はね、あのこのターンはとりあえずいい、うまくハサミ打ちができる場所があったらハサミ打ちします。とりあえず T シャツ屋さん入りたいと思います。ソルディさんですね。いやこれな、ちょっと一回休憩しながら、もう最後の5分ぐらいで、豪輝多分誰かしら追いかけられて疲れてるから、最後の5分ぐらいで狙いたいと思います。ちょっと今回は戦略的に戦っていきたい、ない脳を使って。最悪ね、最初に1人目捕まっちゃうかも、うん、その後の体力考えたら、やっぱ最初の1人目ってさ、逃げてもさ2人目で捕まっちゃうことになっちゃうから、もう逃げない、うん、追い込まれるやったら逃げないで、そこにとどまり続けるのもありかなっていう。さっきのヒューを捕まえた時みたいな形が一番理想なんや。豪輝見つけました、豪輝見つけました。こっそりね、サイレントキラーでやっていきたいな。他のメンバーにパックを取られたくないんで。ナオがいないんだよな。ナオ怪しいぞこれな。 あいつは多分もうもらってんな。俺マジいない。いないよ。お前騙してるな。いや本当にいない。今どこにいる。今公園。豪輝一回見てない。見てない。ほんとじゃあね、じゃあね。公園誰がいる。だってはやばいやばいやばい。ナオがそっち行ったから俺に捕まっていただいた。オッケー。ナオがあっち行けって言ったんで、もう一回こっちに行け。二人目はね、いいんですよ。いなくなった。ちょっと公園やっぱ人集まってくるから、ちょい先行くか。一人はしゃあない。ここで全部逃げ切るのがやっぱ俺とカメラマンくんのこれ頼む。最悪。いやここはオッケーオッケー。俺は潜伏。俺は潜伏できます。こいつはいいよ。はい、やった、捕まえました。はい、ということで、いません。ゴキ君どこにいるんでしょうか。ちょっとさすがにクーリッシュいただきたいと思います。バレなくのように。おい、どうした。してない。パック見せるぜ、マイス。いいよ。でもいたん。どこにいた。ライオと電話した時に。どこいた。あの公園を横切った。でどっち行った。こっち。だから俺もこっち走った。じゃあなお、そっち。俺こっちで。マイスいいな。おい、あいつ嘘つきだな、あいつ。ガシキな、あいつ。くっそ。終わったんじゃ。だどういだん。どこにいた。いやでも俺も結構だったよ。もういない。もういない。うっそ。はい、すいません。最後この公衆トイレの見るか。豪輝バカめ、おめえがここの公衆トイレいることわかってんだよ。オッケー、なりました。はい、いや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 、ご苦労ご苦労。はいはい、タッチされた人を発表お願いします。はい、僕がタッチされたのはよしき君と翔太です。はい、どこにいた。ここに歩いてた。うん、マジか。あれ、彦猿が来ました。負け犬来た。はい、はい、ということで、はい、私がありがとうございます。現在のパック数発表お願いします。5です。7枚。1 5 7。おお、ちょっと待って、ここが1位で3位ビリ、ラストチャンスが2枚、まあ、かける2ですから。ステージちょっと広げる、さすがに。あ、でもこれぐらいでいいんだ。これがいいね。捕まえられてないやつもいる。そうよね。じゃあラスト、じゃあまたいいですか。
でもカメラマン君を回復させることに成功したから。3番目の方走全然回復してない全然回復してない大丈夫か本当に大丈夫無理無理っす一回まだ休憩あるからこの後一回ルーレット回してます。はい、最後最終ステージ逃走者はマジでムカつくよしよしでも一発逃げるじゃまたちょっと休憩してから頑張りましょう。はい、行きましょう、頑張ろう。はい、ということでラストということで、はい、大丈夫よしくん、なんかまあこの時のために待ってたっていうのはあるよね。何を考えてるのか分かんないけど、多分よしくんの中ではあの体力回復とかの話だと思うんだよ、うんうん、全然俺は休憩してから意外にみんな体力全然大丈夫。俺も想像以上に1ラウンドずつの休憩が多かったあ、それでパンパンっていく、もっと切羽詰まってやるかと思っての作戦だったから確かに結構今裏面出てるまあ行きますか、じゃあ、はい、頑張りましょう、健闘に乗りましょう、はい、最後に勝つのは俺なんで、さてと、はい、ということで最終ラウンドなんで、全部のねポイントがね2倍になります。だから俺が捕まったら2枚渡さなくちゃいけないし、最後俺が生き残ったら捕まえられなかったやつがね2パック来るんで、だまあ勝っても負けてもでかいよね。ということでもうすぐ始まるんで、最後ね、まあ、2回連続、逃走者になっちゃって正直嫌なんですけど、まあ、頑張るしかない。鬼は絶対動くから、そういう時はもう隠れとく。今回の作戦は第1第2で言った通り、自分の体力が有り余ってるので最後まで豪気を追い続けるだけです。多分さっき豪気が行った側じゃない方に豪気いたがると思うから、こっちだと思うんだよな。やっぱ向くからには多く向きたいからね、パックは。ちょっとね、最初に鬼やったことが全ての範囲逃げられんて。最初ってもう有り余ってっからさ、体力がさすがに無理なんよ。まず見つけたい、ちょっと走って見つけよう。もうここに関してはもうファイナルステージなんで頑張ったもん勝ちなんで、みんな夏暑いけど俺も頑張るから、みんな頑張ろうぜ一緒に。シェー、あれ翔太じゃね、翔太いんな、ダリーな、全然見つかんねえもんな。翔太が一番走れるからあいつダリーんだよな。全然犬すぎる、やばいぞ。なおにちょっと電話します。どうしたん、ワングの方にいる。嘘つくんじゃねえ、ガチ。おめえ目の前にいるじゃねえか、ライオが今走ってった。ナオが走ってるっていうことはあっち側に多分鬼がいそうだな。ナオの後ついていこうかな。ナオが走ってる、ナオが走ってる、見えないか、ナオが走ってるってことは多分見た。あれはいない、俺向こうからぐるーって回ってきたけど。ワングの方だじゃん。あ、俺もこっちだと思ってるけど、マジ行くならもう3人協力していかね。あの動きは怪しくない、ちょっといないよ向こう。いや、可能性ある。俺結構漁ったけどいなかった。俺も見たで、ちょうどいないよ、うん、結局多分公園に戻ってくるんですか。そうだよな、もうそろ公園行っちゃうか。じゃあトイレ行きたいしな。あっ、あと4分しかないよって。え、楽勝やん、俺全部ボケが引くんじゃんこれ誰かそっち行く、俺じゃあこっち行くわ。いいそっち封じといて。さすがに走るか。動いた最悪なんでショート発揮がいいんだよ。はいはい、待って、向こうは絶対真ん中に、ライブは向こうから。あ、これ最後に公園のトイレに隠れるんで公園行きたいと思います。2パックプラス2パックか、じゃあ2パックね、はい、お願いします。ありがとうございます。行くぞトイレ。やばい、いなすぎる、いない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 。あれ、ヒーターくそ、トイレ来てる、トイレ行きたいのにヒーがいる、うぜーいちゃん。ゴーク、そっち翔太いるって、翔太いるから捕まれば黙っててあげるよ。あと2分、くそ、はい、バック、はい、ありがとうございます。教えてよっか、よしきとなおは公園資源で公園のトイレに最後かかれた後におめえがいたからもういけねえかって言った。
い、終わりしゃあということで終わったんでね、小屋に戻ってきたいと思います。やられました、やられました。俺はゲスカ、お前さ、本当は俺も大事ない、見してみかんぞ。はい、いいよ。お前さ、おいおい、あんじゃねえんだ、あんじゃねえ、遅いんです。あそこの歩数何だったんだ。歩数いらねえだろ、あれ。ん、何、一回見せて、カード。おいお前、変な顔してんだろ、おいおいおい、何してんだよ、お前、なよ。抜け切れてない、抜け切れてない。あ、結果発表いきましょう。はい、まあ、ということで、最終結果、まず、ゴーキ君を捕まえた人、手を挙げてください。せーの、書いてない？え、マジ？あんな、お前あんな素振りして、うん、え、どんな素振りしてたの？え、なんかさ、なんか捕まえたんって言ってさお前、それは大体嘘だろ、いつも全然悔しかったはい、ということで2人捕まっちゃいました。だからもう負けた、あげたでしょ。もらいました。じゃあ僕ら2パックずつあげないと。そうだね、熱っ、ありがとうございます。どうぞ、ありがとうございます。まあ、ということで結果としては、ヒーロー、ヨシキ、ナオ、ライオが3パックで、翔太豪輝が9パック。うわ、すごい。じゃ最初ザコ4人3パック開けちゃいましょう。あ、そうだね。グッズ2段目発売中、詳細は概要欄から。いきます、せーの、はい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 、これ違う、えダブルやだね。はい、よ、せーの、はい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 、え、あ、まだ出ない、え、全然出ない、ラストだ、え、何、来た、出たでしょ、来た、はい、僕来ませんでした、一回俺は来なかった。俺もない。あ、僕もないです。マジ？見せてください。僕が引いたのは、S バーン EX SR！ イエーイ見せて見せて見せて。かっけえ、照らしてるよ。照らしてる、待ってて。なんかすごい、なんか嫌なんですよ。やばい、やばいです、それは。やっと、ようやく今向き合った。やっと向き合ったんだけど。はい、じゃあ、はい、二人も見ていいよ。え？ダブル、ダブル。え、ゴーキ？あー、いや、いや、ある。なんか一枚光ってんだよね。あれすぎ、マジで。え？ちょっと光ってんのあるよ。え、あるえ、ライト待って、あ、そうだ、これ、お、なんかある、待って、ちょっと待って、なんかある、いきます、はい、はい、うわあ、ダメだよ。いいですか、いや、まだチャンス、うおー、え、あるマジで、これ、あ、めっちゃめっちゃ光ってる、え、いけん、これ SAR だ、え、ダメだ、えぐ、終わっちゃいました。はい、ということで、今回のポケカ鬼ごっこ優勝者はヒューなるべくしなったよね。いや、強いわ、うん、あの、これまたやりますか、やろう、かっこね、まあ、これ次普通にお金にしようよ、バカ早い、マジでみんな自腹でまず10万円ずつ持って、えぐい、1タッチ1万円だから、うん、いく、多分誰も捕まんねえよ、でもだからおもろい、捕まるよ、ガチ喧嘩になるよ、タッチしてくるなんてこういくもんマジコース外出るから余裕で余裕でルールも破れ、ちょっとおもろそうだよ、いや、おもろい、そのお金の譲渡がいいのかどうかむずいけど、あ、そっか、そうだよね、まあ、チップとかにするから、そうね、1000円分の食事券とか、あ、そう、そう、そう、まあ、ということで、まあ、僕たちこれからもまあ、この、まあ、暑い日でも鬼ごっこやっていきましょう、はい、はい、で、この僕らの鬼ごっこで少しでも誰かが笑ってくれればヒーローになれてるわけですから、確かにな、はい、あの、皆さん本当に、あの、僕らこんな真夏に走って鬼ごっこ頑張ってるんで、高評価とコメント本当によろしくお願いします、します、これからもジャスティンさん応援よろしくお願いします。それでは次の動画でバイバイ。最後の動画見てくれて本当にありがとうございます。ということで、運動会や MVP 王者梅ちゃんのチャンネル紹介します。はい、梅チャンネルの梅ちゃんです。お願いします。はい、あのですね、普段あの面白いことを動画に上げてますのでね、あのチャンネル登録お願いします。お願いします。見なくてもいい、チャンネル登録だけでいいんで、お願いします。それでは次の動画で、バイバイ。